春らんまん花咲き競うデンパークでは開園1周年記念としてスプリングフェス98が開かれました。4月29日の開会式には花の大使として2年目を迎えた女優の今野美沙子さんをはじめ、新しいデンマーク駐日大使ピーター・ブルックナーさんらが参加。バイオリンとピアノの演奏で今野さんが金子みすずさんの詩を朗読し、入園者に大きな感動を与えました。この後オープンカーで花の咲き乱れる園内をパレード。今野さんは手を挙げて歓迎に応えていました。パレードにはデンパークマスコットたちもにぎやかに登場。ゴールデンウィーク中、延べ10万人が花や緑を楽しみました。江戸時代初期の文人石川定山ゆかりの地に建てられた定山園で、6月18日来園者が10万人に達しました。10万人目になったのは西尾市の山田富士子さん。杉浦市長から記念品として抹茶茶碗などが贈られて大喜び。視線閣で早速同伴された方と一緒にお茶をいただいていました。山田さんは、庭が綺麗で歴史が感じられ大好きです、抹茶も興味があり嬉しいですと喜びを語っていました。7月6日、ゴミの減量化、再資源化を一層進めるため、安城市リサイクルプラザが完成しました。この施設は、燃やせないゴミと資源ゴミと粗大ゴミを受け付けます。例えば空き瓶のうち、ビール瓶などそのまま使えるものは手で選別します。それ以外の空き瓶や空き缶は自動選別されます。瓶は砕いてカレットにして再生業者へ送られます。瓶の自動選別ラインでは4種類の色に分けられ、再生しやすいようにして出されています。また空き缶はアルミとスチールに分け再利用されます。このリサイクルプラザの3階には展示コーナーなどがあります。ここではクイズ形式の展示ビデオなどが備えられ、リサイクルについての知識を楽しみながら身につけられるようになっています。安城市は循環型社会に対応した環境都市を目指しています。仙台、平塚と並んで日本三大七夕祭りの一つ、第45回安城七夕祭りが8月7日から3日間盛大に行われました。色とりどりに飾り付けられた笹飾りや吹き流しを楽しむ人々、姉妹都市の交換学生も初めて祭りに参加。夕闇が迫る頃、阿波おどりパレードがにぎやかに繰り出します。街角に設けられた園台では、浴衣姿の可愛い子どもたちが短冊に願い事を書きました。JR 安城駅前の特設ステージでは、フラメンコなどのショーが次々に繰り広げられました。ミス七夕も全員舞台に登場し、にぎやかに踊ります。
杉浦市長もハッピー姿で良き伝統をいつまでも守り続けていきましょうと挨拶。本当にありがとうございました。来年もまた皆さんここでお会いしましょう。きっとある。あなたの安城、夢ロマンのキャッチフレーズが息づく、ロマンあふれる七夕の夜が更けていきました。8月から9月にかけて、市政懇談会が開かれました。この懇談会には、杉浦市長をはじめ、助役、教育長らが出席。参加者のご意見にお答えする形で進められました。女性団体の懇談会では保育の充実とともに保護者も子育てを学べる機会が欲しいなどの要望のほか、高齢化社会が進む中、老人保健施設のこれからの計画などについて質問されました。とてもぜひですね、こうした懇談会を通して市民の声を反映した施策が進められていくのです。市で、そういった名前をつけて敬老の日の9月15日、市内に住む65歳以上の方々を対象にデンパーク無料入園が行われました。この日、朝から家族らと連れ立ったお年寄りがゲートをくぐりました。花の大温室、フローラルプレイスの写真館では無料で記念写真が撮れるとあって、子供や孫と一緒のお年寄りが訪れ、カメラの前でポーズを撮りました。出来上がった写真はデンパーク風景を合成したもの。いい思い出になったと大喜び。また園内のレストランではお年寄りのためにお祝い料理を用意しました。デンパークではこのほか、成人の日や子どもの日にも対象の人に無料開放し、好評を博しています。市内中学校区に一つ作られる福祉センターのうち、西部福祉センターが完成しました。この施設はデイサービスセンター、老人福祉館、児童センターからなっています。1階は老人デイサービスセンター。1日ゆっくりくつろげる部屋のほかに、車椅子のまま入浴できる浴槽や横になったまま体を洗うことができる施設が完備されています。2階は老人福祉センターで、機能回復訓練室をはじめ、囲碁将棋コーナーや教養娯楽室などがあります。また朝9時から利用できる広いお風呂もあり、のんびりと過ごすことができます。3階は児童センター、遊戯室などがあり、こうした施設は身近な福祉の拠点として利用されることでしょう。年の輪、人の輪、元気の輪をテーマに、第11回全国健康福祉祭年輪ピック98愛知名古屋が開催されました。ソフトボール交流大会の会場となる安城総合運動公園では、全国から監督、選手が集まって開会式が行われました。堂々と入場する安城シニアチームの皆さん、入場行進の後、58チーム849名の選手団を前に、大会会長の杉浦安城市長が歓迎の言葉を述べます。続いて地元愛知県安城シニアクラブ主将、田代恒幸さんが選手宣誓を行います。そして早速試合開始。地元安城シニアクラブは奈良県と対戦しました。安
城シニアクラブは前年の平成9年に結成されて以来、練習を重ね大会に臨みました。堅い守りと強烈な打線で相手チームを圧倒しました。奈良、千葉、和歌山、大阪の各チームと対戦し第3位となり、安城の名を全国に知らしめました。また年輪ピックに合わせて第9回安城市健康フェスティバルも開かれ、健康相談や健康チェックが行われました。野外テントではステージのインストラクターに合わせて参加者が楽しみながら体をほぐしていました。30年の歴史を持つ新春矢作川マラソン大会を衣替えして、12月13日安城シティマラソンが総合運動公園陸上競技場を中心に行われました。参加者を代表して新田小学校6年生の大見良平くんが選手宣誓。この日参加した人はおよそ1300人。晴れ上がり、冷え込んだ空気をついて元気にスタートを切りました。高校生男子と一般が10キロ、コースは市道の一部も使って行われました。中学生男子は3キロ、女子は 1.5 キロ。小学生も 1.5 キロを走りました。絶好のマラソン日和の中、ゴールで感想証を手に、みんな満足そうな様子でした。2009年度から建設を進めてきた安城市総合菜園が完成しました。竣工式には杉浦市長をはじめ関係者が出席して火入れ式を行いました。この総合菜園は最新の滑走路を備えるなど設備が充実しています。特に待合棟には安城市在住の芸術家17人の作品が展示され、遺族の悲しみを和らげるとともに環境にも配慮した明るく落ち着いた施設になっています。地域振興券、地域の経済を活性化させる目的で安城市でも地域振興券が平成11年3月19日から3日間、市内11の地区公民館で交付されました。受給の対象になった方々は23,362人。中央公民館では市長も顔を出し、地域の活性化のために有意義にお使いくださいと手渡しました。はい、はい、どうも、はい、地域振興券の使い道について、うちの孫がさ、この中学入るもんでね、自転車が小さくて古いもんだから、孫にね、自転車買ってやろうとか考えたり。美しい水環境と快適な農村づくりを目指す
農業集落排水事業の一つとして深間東部浄化センターが完成しました。この浄化センターは深間、えのき前、深松、泉の4町の市業と生活排水を処理するもので、計画人口は2670人。汚水はスクリーンで不純物を除去します。汚水は匂いが出ないよう密閉された施設で浄化されます。この後、海分層で汚れを沈め、上水を処理水槽に送ります。石ろ過層でさらにきれいにします。こうした農村部の生活排水が浄化され、地球に優しい環境都市を宣言した安城市は、21世紀に向かって一層の発展を遂げていくことでしょう。